5.1 操縦者の行動規範及び遵守事項、操縦者の義務の概要。航空法においては、無人航空機を安全に飛行させるため、操縦者に対して様々な義務を課している。これらには、無人航空機を飛行させるものとして遵守することが求められる規範とも言うべき根本的なルールが含まれている。カテゴリー3非業の操縦者に追加で義務付けられる事項、1等。カテゴリー3非業を行う場合には、操縦者は1等無人航空機操縦士の技能証明の取得が必要である。また、その運航の管理が適切に行われることについて、国土交通大臣の許可、承認を受ける必要があるが、運航管理体制の構築にあたっては、操縦者がリスクの高い飛行を行うことについて無人航空機を飛行させるものとしての責任を自覚し、運航の中心的な役割を果たさなければならない。5.1.2 運航時の点検及び確認事項。安全運航のためのプロセスと点検項目。点検プロセスすべて暗記。飛行前の点検は必ず、機体を飛行させる前に都度行うべき最終点検である。安全に運航するために点検プロセスを定め、そのプロセスごとに点検項目を設定する。点検プロセスは機体メーカーの指示する内容に従って実施すること。運航当日の準備では、必要な装置や設備の設置を行い、飛行に必要な許可、承認や機体登録等の有効期間が切れていないかを確認する。飛行前の点検は必ず機体を飛行させる前に都度行うべき最終点検である。ここではバッテリーのチェックや機体の異常チェックなど、無人航空機が正常に飛行できることを最終確認する。飛行中の点検は飛行中に行うべき点検である。ここでは、飛行中の機体の状態チェックや、飛行している機体の周囲の状況を確認する。飛行後の点検は、無人航空機が飛行を終えて着陸した後に行うべき点検である。ここでは飛行の結果、無人航空機の各部品の摩耗等の状態を確認する。運航終了後の点検。運航終了後の当日の運航が終了した後に行うべき点検である。ここでは無人航空機やバッテリーを安全に保管するための点検や、飛行日誌の作成などを確認する。異常事態発生時の点検。飛行中に異常事態発生が発生した際に確認するべき点検である。ここでは危機回避行動を行い、安全に着陸するための確認項目を確認する。運航者がプロセスごとに行うべき点検について、以下にはプロセスごとに行うべき点検項目の例を挙げているが、運航する無人航空機の特性やその運航方法によって、必要な点検などを追加で行う必要がある。無人航空機の確認、無人航空機の登録及び有効期間、無人航空機の機体認証及び有効期間並びに使用の条件、運用限界、操縦者の確認、技能証明の等級、限定、条件及び有効期間、操縦者の操縦能力、飛行経験、訓練状況等、飛行空域及びその周囲の状況の確認、第三者の有無、地上または水上の状況、住宅、学校、病院、道路、鉄道等、航空機や他の無人航空機の飛行状況、空域の状況、空港ヘリポート、管制区域、航空路等、障害物や安全性に影響を及ぼす物件、高圧線、変電所、電波等、無線施設等の有無、小型無人機等飛行禁止法の飛行禁止空域、緊急用務空域、飛行自粛空域等の該当の有無等、気象の状況の確認、最新の気象状況、天気、風向警報、注意報など、航空法その他の法令等の必要な手続き、国の飛行の許可、承認の取得、必要な書類の携行、技能証明書、飛行日誌、飛行の許可、承認書等、航空法以外の法令等の必要な手続き等、飛行マニュアルの作成、第三者の立ち入りを管理する措置、安全管理者や補助者等の配置、役割、訓練状況、緊急時の措置、緊急着陸地点や安全にホバリング旋回ができる場所の設定等、飛行計画の策定及び通報、上記事項を踏まえ飛行計画を策定、ドローン情報基盤システム、飛行計画通報機能に入力し通報、各機器は安全に取り付けられているか、ネジ等の脱落や緩み等、発動機やモーターにイオンはないか、機体、プロペラ、フレーム等に損傷や歪みはないか、燃料の搭載量データはバッテリーの充電量は十分か、各機器は安全に取り付けられているか、ネジ等の脱落や緩み等、発動機やモーターにイオンはないか、機体、プロペラ、フレーム等に損傷や歪みはないか、燃料の搭載量データはバッテリーの充電量は十分か、通信系統、推進系統、電源系統及び自動制御系統は正常に作動するか、登録記号、試験飛行届出番号及び試験飛行中について機体に表示されているか、リモート ID 機能が正常に作動しているか、リモート ID 機能を有する機器を装備する場合、例、リモート ID 機能が作動していることを示すランプが点灯していることの確認、無人航空機の飛行状況、無人航空機の異常の有無、計画通りの経路、高度、速度等の維持状況、飛行空域及びその周囲の気象の変化、飛行空域及びその周囲の状況、航空機及び他の無人航空機の有無、異常事態発生時の措置、あらかじめ設定した手順等に従った危機回避行動を取る事故発生時には、直ちに無人航空機の飛行を中止し、危険を防止するための措置を取る。負傷者がいる場合は、その救護、通報、事故等の状況に応じた警察への通報、火災が発生している場合の消防への通報等、事故重大インシデントの国土交通省への報告、機体にゴミなどの付着はないか、各機器は確実に取り付けられているか、ネジ等の脱落や緩み等、機体、プロペラ、フレーム等に損傷が歪みはないか、各機器の異常な発熱はないか、運航終了後の措置、機体やバッテリー等を安全な状態で適切な場所に保管、飛行日誌の作成、飛行記録、日常点検記録及び点検整備記録等、ガソリンエンジンで駆動する機体の注意事項、
ガソリンは危険物に該当するため、乗用車等で運搬する場合には、消防法で定められた2リットル以下の専用の容器で運搬することが必要である。エンジン駆動の場合には、機体の振動が大きいため、ネジ類の緩みなどを特に注意して点検する必要がある。低ロードを搭載あるいは物件投下時における注意事項補助者を配置しない場合、物件投下を行う際の高度は 1M 以内である必要がある。投下場所に補助者を配置しない場合、物件投下を行う際の高度は 1M 以内である必要がある。国土交通省への飛行申請について。航空法においては、一定のリスクのある無人航空機の飛行については、そのリスクに応じた安全を確保するための措置を講ずることや、国土交通大臣から許可または承認を取得した上で行うことを求めている。申請書については、当該申請に関わる飛行開始予定日の10回兆日前までに、所定の提出先に提出する必要がある。カテゴリー3の飛行申請について、1等、カテゴリー3飛行を行う場合には、1等無人航空操縦士の技能証明を受けた者が第一種機体認証を受けた無人航空機を飛行させることに加えて、その運航の管理が適切に行われることについて、国土交通大臣から許可または承認を取得する必要がある。具体的には、無人航空機を飛行させる者は、第三者上空飛行にあたり想定されるリスクの分析と評価を実施し、非常時の対処方針や緊急着陸場所の設定などのリスク軽減策を講じることとし、これらのリスク評価結果に基づき作成した飛行マニュアルの提出を含めて、運航の管理が適切に行われることについて申請しなければならない。また、飛行の許可、承認の審査において、無人航空機を飛行させる者が適切な保険に加入し賠償能力を有することの確認を行うこととしている。カテゴリー3飛行については、通達、無人航空機のカテゴリー3飛行の許可、承認に関する審査要領に従って申請書を国土交通省航空局に提出しなければならない。損害賠償能力の確保について、無人航空機を飛行させる場合、飛行中における航空機や他の無人航空機との接触または衝突、落下等による地上の人または物件との接触または衝突により、第三者に損害を与えることが想定され、その場合には当該損害を賠償することが求められることがある。このことから、無人航空機を飛行させる場合には、万一の場合に備え賠償能力を確保しておくことが望まれるが、その対応としては、損害保険に加入しておくことが有効と考えられる。このことから国土交通省においては、加入している保険の確認など無人航空機を飛行させる者が賠償能力を有することの確認を許可・承認の審査の際に行っている。なお、カテゴリー3飛行の場合には、飛行の内容に応じた保険に加入していることが推奨される。無人航空機の保険については大きく分けて以下の種類がある。機体やカメラ自体の損傷に対する保険、機体が見つからないと保険が適用されないケースがあるため注意すること。荷物輸送においては、輸送物が保険対象に含まれるか確認すること。損害賠償責任保険、無人航空機を運航したことによって起こる損害に対する保険、対物、対人。無人航空機に関わるセキュリティ確保について。無人航空機は、それ自体の財産的な価値を狙った盗難のほか、犯罪やプライバシー侵害等の目的で悪用することを意図した運航の妨害や、コントロールの奪取の危険がある。特に無人航空機が悪用された場合、第三者に被害が及ぶことが懸念されることから、無人航空機の所有者及び操縦者は、このような危険から当該無人航空機を守るため、セキュリティの確保に取り組まなければならない。無人航空機のセキュリティ対策として最も基本的なものは、当該無人航空機及びその遠隔操縦のための機器を適切に管理することで、盗難等を防止することである。無人航空機にはプログラムに基づき自動または自律で飛行するものも多くあり、そのようなものは、プログラムを不正に書き換えられるなどにより、当該無人航空機が奪取されたり、操縦者の意図に反して悪用されたりする可能性がある。航空法に基づく機体認証、型式認証に係る安全基準は、無人航空機に関わるサイバーセキュリティの観点からの適合性が証明されることも求めており、認証を受けた機体は一定のサイバーセキュリティ対策がされていることから、機体認証、型式認証を受けた機体を利用することで、リスクの軽減策となる。カテゴリー3飛行のリスク評価結果による保険、セキュリティについて、カテゴリー3飛行は、第三者上空を飛行するリスクの高い運航であることから、その飛行の許可、承認の審査に合わせて、無人航空機を飛行させる者が賠償能力を有することの確認を行うこととしているが、その運航形態に応じたリスク評価を行い、その結果に基づき、必要な保険に加入することが望ましい。また、無人航空機の選定や管理におけるセキュリティ対策においても、運航形態のリスク評価に基づき厳格な措置を講じることを考慮する必要がある。5.2 操縦者に求められる操縦知識、離着陸時に特に注意すべき事項、回転翼航空機、マルチローター、対地高度 1M 程度までの間は吹き下ろしの気流が地面付近で滞留し、揚力が増す現象、地面降下が起こりやすい回転翼航空機、マルチローターはコントローラー等によるスロットル操作によって高速に回転する翼から発せられる、揚力が重力を上回ることにより離陸する、機体重量 1.5kg ほどの回転翼航空機、マルチローターを例にすると、離陸直後から対地高度 1M 程度までの間は、回転翼から発せられる吹き下ろしの気流が地面付近で滞留し、揚力が増す現象、地面降下が起こりやすくなる、離陸後、任意の対地高度で一定の高度と位置を継続的に
に維持することをホバリングという。ホバリング状態の機体は回転翼から発せられる揚力と重力のバランスが保たれている状態を維持している。回転翼航空機、マルチローターが飛行時に高い安定性を確保するために方位センサ、地磁気センサや GNSS 受信機、気圧センサが用いられている。緊急時にはセンサ類に頼らない手動操作によるホバリングも要求される。高架吹き下ろした空気が再び吸い込まれ、回転翼の上下で空気の再循環が発生し、急激に揚力を失う現象、ボルテックスリングステートが発生する。機体を降下させるには、スロットル操作を徐々に弱め揚力を減少させる。機体を垂直降下させるときに、吹き下ろした空気が再び吸い込まれ、回転翼の上下で空気の再循環が発生し、急激に揚力を失う現象、ボルテックスリングステートが発生する。降下の際は水平方向の移動を合わせて操作することで墜落防止対策となる。降下を継続し着陸を行う際には、対地高度に応じて降下速度を減少させる。着地後にコントローラーでローターの回転を停止させる。GNSS を使用しない操作。緊急時には GNSS 受信装置による機体位置推定機能を使用しない。機体操作が求められる。GNSS を使用しないホバリングエレベーター操作とエルロン操作により水平置きを安定させホバリング飛行を維持させる。ホバリング中 GNSS 受信機能を無効にすると、機体周辺の気流の影響で水平位置が不安定となるため、エレベーター操作及びエルロン操作により水平位置を安定させホバリング飛行を維持させる。GNSS を使用しない着陸、ボルテックスリングステートや地面降下を抑制するために細かくエレベーター操作、エルロン操作等を行いながら機体を着地させる。上述の操作によりホバリングを安定させながら、スロットル操作により機体を降下させ着陸させる。機体を垂直降下させるときに発生するボルテックスリングステートや地面降下を抑制するために、細かくエレベーターまたはエルロン操作などを行いながら、機体を着地させ着陸を完了させる。離着陸時に特に注意すべき事項、回転翼航空機、ヘリコプター、テールローターの作用で離着位置に機体が左右いずれかに傾く場合がある。ローター半径以下の高度では、地面降下の影響が顕著となる。離着陸地点の選定、水平な場所を選定すること。離着陸直前は、機体が水平となるため、傾斜地ではテール部などが地面に接触する恐れがある。滑りやすい場所を避けること。離陸前は、葉軸周りの制御が不十分な場合があり、葉軸を中心に回転する恐れがある。砂または乾燥した土の上は避けること。ローターのダウンウォッシュによる砂ぼこりなどが飛散し、視界を遮る恐れがある。十分にローター回転が上昇してから離陸すること。ローター回転が低い状態で無理に離陸させると、機体の反応が遅れることがあり、危険である。テールローターの作用で、離陸時に機体が左右いずれかに傾く場合がある。傾く方向はローターの回転方向により異なる。あらかじめ傾く方向を確認した上で、離陸させること。ローター半径以下の高度では、地面降下の影響が顕著となり、機体が不安定になる。離陸後は速やかに地面降下外まで機体を上昇させること。やむを得ない場合を除き、垂直方向の急上昇は避けること。ローター回転が低下し、機体が不安定になる恐れがある。地面に近づくにつれ、降下速度を遅くし、着陸による衝撃を抑えること。衝撃が大きい場合、脚部が変形または破損する恐れがある。地面降下範囲内のホバリングは避け、速やかに着陸させること。設置後、ローターが停止するまで、機体に近づかないこと。離着陸時に特に注意すべき事項、飛行機。離着陸の方向は向かい風を選ぶのが原則である欧風であってもできる限り向かい風方向を選択する。離陸の上昇角度は失速しないように設定する航海風。方向に滑走できるエリアを確保し着陸にいる。離着陸地点の選定、滑走路は水平で草などが伸びていない場所を選定すること。傾斜地では滑走中に不安定になり、また草などが伸びているとプロペラに接触し飛行ができない恐れがある。飛行機の離着陸は風向が重要である。離着陸の方向は向かい風を選ぶのが原則である。欧風であってもできる限り向かい風方向を選択する。追い風で行うと失速の危険性が生じ、失速しない速度にすると滑走路を逸脱する危険が生じる。向かい風方向に滑走できるエリアを確保できたら離陸操縦に入る。風速を考慮し適切なパワーをかけてエレベーターによる上昇角度を取り離陸する。上昇角度は失速しないように設定する。安全な高度まで機体を上昇させる。向かい風方向に滑走できるエリアを確保できたら着陸操縦に入る。地面に近づくにつれ降下速度を遅くし、滑空着陸による衝撃を抑えること。衝撃が大きい場合、脚部が変形または破損する恐れがある。目測の誤りにより滑走路を逸脱することがあるので、厳重に注意が必要である。カテゴリー3飛行において追加で必要となる離着陸の注意点1等。カテゴリー3飛行において、離着陸時では以下に注意して行わなければならない。離着陸に際しては、機体と人が接触するなど、第三者の安全が損なわれる恐れがないようにする。離着陸時ローターから発せられる風の影響を受け、物などが飛ばされないようにする。近接する壁面や構造物により、離着陸時に機体が不安定になるような環境は離着陸エリアから除外する。離着陸エリア上空周辺に電線などの障害物がない、または回避できる空域を選ぶ。 5.2.2 手動操縦及び自動操縦。手動操縦、自動操縦の特徴とメリット。無人航空機の操縦方法。自動操縦と手動操縦。無人航空機は優れた安定性と高い飛行性能から、人による手動操縦だけでなく、アプリケーションなどにより事前に設定した飛行経路を正確に飛行することが可能となっている。飛行自体は自動で飛行し、機体に付属している撮影用カメラなどのみ人が操作するような複合的な操縦も行える。空中写真測量などによる飛行では、測地エリアを指定するのみで自動的に飛行経路や撮影地点をプランニングする機能も備えられている。
手動操縦は送信機のスティックにより機体の移動を命令して行う。操縦者の操縦技量によって飛行に安定性に差が生じるが、操縦技量が向上すると自動操縦では実現できない複雑で変化に対応した機体の操作が行える。手動操縦の特徴とメリット。無人航空機の安定飛行に必要な GNSS 受信機やセンサーを用いた機体をコントローラースティックで意図した方向に飛行させるが、その制御はすべて人が行う。操縦者の習熟度によって飛行高度の微調整や回転半径や航行速度の調整、遠隔地での高精度な着陸など細かな操作が行え、複雑な構造物の点検作業や工作地の農薬散布、映画のような芸術性を要求される空撮などでは手動操縦による制御が求められる。安定した飛行に使われている GNSS 受信機や電子コンパス、気圧センサなどが何らかの原因により機能不全に陥った時には手動操縦による危険回避が求められる。定められた航路を高精度に飛行をするなど高い再現性を求められる操縦には不向きである。自動操縦の特徴とメリット。飛行を制御するアプリケーションソフトに搭載されている地図情報にあらかじめ複数の飛行時のウェイポイント、経過点値を設定し飛行経路を作成する。ウェイポイントは地図上の位置情報の設定だけでなく、機体の向きや高度、速度など詳細な設定が可能である。手動操縦に比較して再現性の高い飛行を行うことができるため、経過観察が必要とされる用地や離島への輸送、生育状況を把握する工作地などの飛行に利用される。自動操縦におけるヒューマンエラーの傾向。設定した飛行経路上の障害物等は事前に現地で確認すること。ウェイポイント設定時、飛行経路上の障害物等の確認不足によって衝突や墜落が発生することが想定できる。設定した飛行経路上の障害物等は事前に現地確認を行うこと。手動操縦におけるヒューマンエラーの傾向。手動操縦は無人航空機を精細に制御できる反面、操縦経験の浅い操縦士が操作を行うと様々な要因で意図しない方向に飛行してしまう場合がある。これは操縦者の視線と回転翼航空機の正面方向が異なる場合に発生しやすい。さらに機体と操縦者との距離が離れると機体付近の障害物などとの距離差がつかみにくくなり接触しやすい状況となる。これらのリスク回避には、機体をあらゆる方向に向けても確実に意図した方向や高度に制御できる訓練や、指定された距離での着陸訓練などが有効となる。自動操縦と手動操縦の切り替えにおける操作上の注意と対応。自動操縦中、下記のような状況下で手動操作に切り替える場合がある。作業指示による手動操作。何らかの原因で不安定な飛行と判断した場合、手動操縦に切り替えた後は、急な航行速度の低下や失速に備えた操作準備や、障害物への接近を避けるための機体方向の確認、ホバリングしての機体の安定性や周囲の安全の確認などが必要となる。カテゴリー3飛行において追加となる自動操縦の注意点1等。カテゴリー3飛行の自動操縦時では、飛行経路及び周辺に送電線や構造物が障害とならない飛行範囲や経路を事前に確認し設定する。また、鳥などの野生動物からの妨害を想定し防御や手動操縦での切り替えを速やかに行える体制を整えておく必要がある。緊急時には、離陸地点などに戻すことを前提とせず、速やかに近くの安全な無人地帯へ不時着させる。機体のフェールセーフ機能、送信電波や電源容量の減少などにより飛行が継続できない場合、または継続できないことが予想される場合は、あらかじめ飛行制御アプリケーションのフェールセーフ機能により、自動機関モードへ切り替わり、離陸地点へ飛行する。さらにバッテリー残量が極端に少ない場合などは、その場で自動着陸を試みる。フェールセーフ機能発動時、機体の動作をホバリング、その地点での着陸、自動機関などの設定を行うことができる機体もある。フェールセーフ機能発動中にバッテリー残量不足等の飛行が継続できない場合、または予想される場合、機体は着陸動作に遷移し着陸を試みる。事故発生時の運航者の行動について、事故発生時の行動、各所への通報、報告内容をすべて覚える。運航者は、事故発生時においては、直ちに無人航空機の飛行を中止するとともに、負傷者がいる場合には、第一にその負傷者の救護及び緊急通報、事故等の状況に応じた警察への通報、火災が発生している場合の消防への通報など、危険を防止するための必要な措置を講じ、次に当該事故が発生した日時及び場所等の必要事項を国土交通大臣に報告しなければならない。カテゴリー3飛行において追加となる緊急時対応手順1等、第三者上空飛行中に何らかの原因で緊急時の対応が求められた時に備えて、あらかじめ対応手順を決め、速やかに緊急対応作業が行えるよう、継続した訓練が求められる。GNSS による位置の安定機能を用いない飛行訓練、機体寸法に応じた緊急着陸地点の確保、フェールセーフ機能が動作しない飛行距離等の把握、墜落時の安全優先順位の明確化、機体が発火した際の消火方法、緊急連絡網の作成、5.3.1 操縦者のパフォーマンスの低下、適切に飛行時間を管理する必要がある。操縦者が高いストレスを抱えている状態は安全な飛行を妨げる要因となる。操縦者は疲労を感じても飛行を継続してしまう傾向にあるため、適切に飛行時間を管理する必要がある。操縦者が高いストレスを抱えている状態は安全な飛行を妨げる要因となるため、操縦者との適切なコミュニケーションを運航の計画、飛行計画の作成、運航体制の構築、飛行前の準備、飛行中及び飛行後の対応等の一連の運航全般に関わる計画を言う。以下同じに組み込むとストレス軽減を図る必要がある。5.3.2 アルコールまたは薬物に関する規定。前夜に飲酒した場合でも、翌日の操縦時までアルコールの影響を受けている可能性があることに注意が必要であり、アルコール検知器を活用することも有用である。5.4 安全な運航のための意思決定体制。
CRM 等の理解、事故等の防止のためには、操縦技量、テクニカルスキルの向上は有効な対策だが、これだけでは人間の特性や能力の限界、ヒューマンファクターズの観点からヒューマンエラーを完全になくすことはできない。これに対処するためには、すべての利用可能な人的リソース、ハードウェア及び情報を活用した CRM、クルーリソースマネージメントというマネジメント手法が効果的である。CRM を実現するために TEM、スリート&エラーマネージメントという手法が取り入れられている。ここでスリートはエラーを誘発する要因であり、操縦者だけではスレッドやエラーの発生状況を把握することが困難な場合があり、この場合適切な対処が取れず事故等につながる恐れがある。このため、補助者や関係者との相互監視、確認、機体や送信機の警報、飛行空域周辺状況に関する最新情報の入手など、すべての利用可能なリソースを活用し、エラーにつながりかねないスレッド、気象の変化、疲労、機材不具合など、その発生状況を早期に把握、管理し、万一エラーが発生しても事故等に至らないように適切に対処しようとする手法である。CRM を効果的に機能させるための能力は、状況認識、意思決定、ワークロード管理、チームの体制構築、コミュニケーションといったノンテクニカルスキルである。5.4.2 安全な運航のための補助者の必要性、役割及び配置補助者が主として行うことは何か、危険予知の警告や緊急着陸地点への誘導、着陸後の機体の回収や安全点検の補助も行う。無人航空機を飛行させる操縦者は機体の動きや操縦に集中する必要があり、離着陸エリアを含めた飛行経路の管理を操縦と同時に行うことが困難であるため、飛行準備や飛行経路の安全管理、第三者の立ち入り管理などは補助者が主として行う必要がある。補助者は離着陸場所や飛行経路周辺の地上や空域の安全確認を行うほか、飛行前の事前確認で明らかになった障害物等の対処について手順に従い、作業を行う。操縦者とのコミュニケーションはあらかじめ決められた手段を用いて行い、危険予知の警告や緊急着陸地点への誘導、着陸後の機体回収や安全点検の補助も行う。無人航空機の飛行経路や範囲に応じ補助者の数や配置、各人の担当範囲や役割、異常運航時の対応方法も決めておく必要がある。6.1 運航リスクの評価及び最適な運航の計画の立案の基礎。6.1.1 安全に配慮した飛行。無人航空機の飛行にあたっては、法令等に基づく基準や要件に適合させるのは当然だが、様々な要素により、飛行中、操縦が困難になること、または予期せぬ機体故障等が発生する場合があることから、運航者は運航上のリスクを管理することが安全確保上非常に重要である。すなわち、運航者は行おうとする運航の形態に応じ、事故等につながりかねない危険性のある要素、ハザードを具体的に可能な限り多く特定し、それによって生じるリスクを評価した上で、リスクの発生確率を低減させたり、リスクの結果となる被害を軽減したりする措置を講じることで、リスクを許容可能な程度まで低減する必要がある。このようなリスク管理の考え方は、特にカテゴリー3飛行において重要となるが、その他の飛行においても十分に理解した上で、安全に配慮した計画や飛行を行うことが求められる。安全確保のための基礎、緊急時などに一時的な着陸が可能なスペースを前もって確認、確保しておく飛行領域に危険半径、高度と同じ数値または 30M の長い型を加えた範囲を立ち入り管理措置を講じて無人地帯とした後飛行させる。飛行を行う際は、原則として飛行空域に安全マージンを加えた範囲で実施する。飛行経路を考慮し、周辺及び情報に障害物がない水平な場所を離着陸場所と設定する。緊急時などに一時的な着陸が可能なスペースを前もって確認、確保しておく。飛行領域に危険半径、高度と同じ数値または 30M のいずれか長い型を加えた範囲を立ち入り管理措置を講じて無人地帯とした後飛行する。飛行の逸脱を防止するためには、以下の事項を行うことが有効である。ジオフェンス機能を使用することにより、飛行禁止空域を設定する。衝突防止機能として無人航空機に取り付けたセンサーを用いて、周囲の障害物を認識、回避する。安全を確保するための運航体制。安全を確保するための運航体制として、操縦と安全管理の役割を分割させる目的で操縦者に加えて、安全管理者、運航管理者を配置することが望ましい。カテゴリー3飛行において追加となる重要事項について、1等、想定飛行空間と想定外飛行空間。想定飛行空間は、無人航空機の飛行の目的や、機体やシステムの性能、環境に応じて設定される飛行範囲である。機体や外部システムの異常概覧の影響で想定飛行空間を外れて飛行してしまうことに備える空間として想定外飛行空間を設定する。無人航空機の運航が正常に制御できている正常運航時は、標準運航手順に従って飛行を行う。機体や外部システムの異常概覧の影響で想定飛行空間から外れてしまう恐れ、または外れてしまった異常事態では、直ちに異常対応手順へと移る。想定外飛行空間は異常対応手順により想定飛行空間へと復旧するのに必要な飛行空間である。飛行の地上リスクを検討する際には、想定飛行空間だけでなく、想定外飛行空間さらに安全マージンとしての地上リスク干渉地域を合わせた範囲を検討し、そのリスクを一定の範囲まで低減するように計画する。飛行の空中リスクを検討する際には、想定飛行空間だけでなく、想定外飛行空間さらに任意で空中リスク干渉地域を合わせた範囲を検討し、そのリスクを一定の範囲まで低減するように計画する。隣接領域について、無人航空機が制御不能な形で侵入してしまった場合に高いリスクが想定される。場合には、隣接領域に侵入しないための対策を検討する必要がある。2、安全確保措置に必要とされる安全性の水準、保証の水準、カテゴリー3飛行は地上リスク、空中リスクともに高いことが想定されるため、飛行可否判断は安全確保措置により得られる安全性の水準、安全の増加、
と、計画されている安全性の確保が確実に実施されることを示す保証の水準、証明の方法の双方により評価されるべきである。例えば、第三者への衝突の衝撃を抑える措置を計画する際、その措置の有効性は、衝突軽減の効果について安全性の水準と、その措置が必要な際に機能するかについて保証の水準の双方で、評価または計画されるべきである。安全確保措置に必要とされる安全性の水準、保証の水準は、いずれもその運航形態の持つリスクに応じて検討される。1、飛行計画策定時の確認事項について、事前に緊急着陸地点を確保しておくべきである。飛行計画策定時は機体の物理的障害や飛行範囲特有の現象、制度面での規制、予想し得る状況の変化などを想定した確認事項の作成が求められる。緊急用務空域の発令等を確認する必要がある。飛行計画では、無人航空機の飛行経路、飛行範囲を決定し、無人航空機を運航するにあたって、自治体など各関係者権利者への周知や承諾が必要となる場合がある。離着陸場はドンの立ち入りや騒音、コンパスエラーの原因となる構造物がないかなどに留意する。飛行経路の設定は高圧電線などの電力施設が近くにないか、緊急用務空域に当たらないか、ドクターヘリなどの航空機の往来がないかなどを考慮に入れる必要がある。着陸予定地点に着陸できないときに、離陸地点まで戻るほどの飛行可能距離が確保できないなどのリスクがある場合、別途事前に緊急着陸地点を確保しておくべきである。飛行計画のすべての工程において安全管理が優先され、離陸前、離陸時、計画経路の飛行、着陸時、着陸後の状況に応じた安全対策を講じ、飛行の目的を果たす飛行計画の策定が求められる。飛行計画策定時は、機体の物理的障害や飛行範囲特有の現象、制度面での規制、事前に予想し得る状況の変化などを想定した確認事項の作成が求められる。予定される飛行経路や日時において緊急用務空域の発令など、一時的な飛行規制の対象空域の該当となっていないかなど、計画策定時に確認する必要がある。事故インシデントへの対応について、無人航空機の運航中に万が一事故やインシデントが発生した場合を想定し、事前に緊急連絡先を定義しておく。負傷者や第三者物件への物損が発生した場合は、人命救助を最優先に行動し、速やかに消防署や警察に連絡する。カテゴリー3飛行のリスク評価結果による追加点検について、一等ジオフェンス機能による安全確保により第一種機体認証を得た機体の場合、カテゴリー3飛行において確実に実施すべきジオフェンス設定、範囲や形状の主な点検事項の例は、以下の通りである。当日の他の航空機との空域調整結果が反映されていること。カテゴリー3飛行において追加となる安全確保について、一等、第三者の上空で不測の事態が発生した際に、機体が直ちに落下することがないように行う安全確保の例として、以下の事項が挙げられる。必要最低限の数より多くのプロペラ及びモーターを有するなど、適切な冗長性を備えた機体を使用する。パラシュートを展開するなど、落下時の衝撃エネルギーを軽減できる機能を有する機体を使用する。飛行経路の安全な設定について、飛行経路は、無人航空機が飛行する高度と経路において、障害となる建物や鳥などの妨害から避けられるよう設定する。障害物付近を飛行せざるを得ない経路を設定する際は、機体の性能に応じて、安全な距離を保つように心がける。操縦者の目視が限界域付近となる飛行では、付近の障害物との距離差が曖昧になりやすいため、事前に飛行経路付近の障害物との距離を現地で確認し、必要と判断した場合は補助者を配置することが望ましい。カテゴリー3飛行において追加となる経路設定の注意点について、一等カテゴリー3飛行では、墜落を想定し可能な範囲で人が立ち入りにくい飛行経路を設定する。また、飛行経路上で異常運航と判断した際の緊急着陸地点や不時着エリアをあらかじめ設定する。機体に備わるフェールセーフ機能の発動と安全対策は、事前に機能動作及び対策手順を確認する。6.1.4 無人航空機の運航におけるハザードとリスク。無人航空機の運航において、ハザードは事故等につながる可能性のある危険要素、潜在的なものを含むを言う。リスクは無人航空機の運航の安全に影響を与える何らかの事象が発生する可能性を言う。発生事象のリスクは、予測される頻度、被害の発生確率と結果の重大性、被害の大きさにより計量する。6.1.5 無人航空機の運航リスクの評価。無人航空機の飛行にあたって、リスク評価とその結果に基づくリスク軽減策の検討は安全確保上非常に重要である。すなわち、運航形態に応じ、事故等につながりかねない具体的なハザードを可能な限り多く特定し、それによって生じるリスクを評価した上で、リスクを許容可能な程度まで低減する。リスクを低減するためには、一事象の発生確率を低減するか、二事象発生による被害を軽減するかの両方を検討した上で必要な対策を取る。例えば、機材不具合というハザードによる墜落というリスクに対しては、機材不具合の可能性を低減するために信頼性の高い機材を使用、上記1したり、墜落時にパラシュートにより地上の被害を低減、上記2したりなどの対策が考えられる。リスクの評価、軽減、管理方法については代表的なものとしてICAO、国際民間航空機関の Safety Management Manual, Doc 9859, Joint Authorities for Rulemaking of アンマンドシステムス、JALAST のスペシフィックオペレーションズリスクアセスメント、ソラクチ等があり、これを理解しておくことは有用である。6.1.6 カテゴリー3飛行におけるリスク評価1等、無人航空機が制御不能な状態に陥ったとき、人と衝突し、重大な障害を引き起こす可能性がある。運航者は、飛行計画上の地上または水上の人が無人航空機により受ける恐れがある被害に関する安全リスク、地上リスクの把握を行い、リスクにさらされる第三者の人数及び衝突の際の人に与える衝撃を減
減らすための適切な措置の実施と、無人航空機が制御不能になった場合に備えて設定する緊急事態への対応手順、及び計画の有効性について確認する必要がある。また、無人航空機と有人航空機との空中衝突に関する安全リスク、空中リスクについても把握を行い、衝突を回避するための適切な措置等を実施することも必要である。運航者は、無人航空機の運航における地上リスク及び空中リスクについてのリスク評価、安全な運航の計画、リスク分析と評価、リスク軽減策の実施、飛行の実施当初を行う必要がある。カテゴリー3飛行の飛行経路によるリスク評価について、一等、カテゴリー3飛行を行う場合の飛行経路については、経路下にどれくらい第三者が存在する可能性があるのか、機体に不具合が発生した場合等に地上の第三者がどれくらいリスクにさらされるのか、経路上において有人航空機の飛行が想定されるのかなどを評価し、その結果に基づき、飛行経路を設定するとともにリスク軽減策を講じる必要がある。カテゴリー3飛行の電波環境によるリスク評価について、一等、カテゴリー3飛行を行う場合であって、携帯電話事業者の無線通信ネットワークを利用して操縦を行うときは、電波環境についてのリスク評価を行い、その結果に基づき、携帯電話事業者が定める手続きを行った上で使用することとし、複数事業者のネットワークを使用することによる通信系統の冗長化や、携帯電話事業者の通信可能エリアに飛行経路が確実に含まれるように、設定するなど、運航形態に応じた安全対策を講じる必要がある。カテゴリー2の目視外飛行を行う際にもリスクによっては同様の措置が求められる。カテゴリー3飛行の使用機体の機能と性能によるリスク評価について、一等、使用する無人航空機については、第一種機体認証を受けた機体を使用することに加えて、当該機体認証に関わる無人航空機の使用の条件や無人航空機、飛行規定の限界事項などの機体の機能及び性能が行おうとする運航形態に応じたものになっていることについてリスク評価を行い、その結果に基づき、リスク軽減策を講じる必要がある。カテゴリー3飛行の運航体制によるリスク評価について、一等、カテゴリー3飛行を行う場合にリスク評価を行うにあたって、その結果に基づき、リスク軽減策を講ずる必要があるが、当該リスク軽減策を講ずるために必要な運航体制を構築しなければならない。例えば、操縦者については、一等無人航空操縦士の技能証明を受けていることに加えて、行おうとする運航形態に適切なものであることや緊急事態への対応等について訓練を受けていることが求められる。また、操縦者だけでなく運航に必要な補助者等を含めた協力体制の構築も必要な場合も考えられる。リスク軽減策を反映した最適な運航の計画、一等、運航者、運航に安全管理責任を持つ者、操縦者も含まれるは、無人航空機の運航における地上リスク及び空中リスクについてのリスク評価を行い、その結果に基づくリスク軽減策を運航の計画に適切に反映することに、より最適な運航の計画を立案し、飛行の安全を確保する必要がある。6.2 気象の基礎知識及び気象情報をもとにしたリスク評価及び運航の計画の立案。6.2.1 気象の重要性及び情報源。無人航空機における気象の重要性。無人航空機を安全に飛行させるための重要な要素の一つが気象である。航空法では、当該無人航空機及びその周囲の状況を目視により常時監視して飛行させること、とされている。これは目視可能な距離外での無人航空機の飛行を禁止するだけではなく、近距離であっても無人航空機の飛行状況や他の物件との安全な距離が確保されていることを目視で確認できない雲中や濃霧等の気象状態では、無人航空機を飛行させてはならないことを意味する。安全な飛行を実施するためには、まず一般的な天気予報だけではなく、どのような気象情報や予報が提供されているかを理解する必要がある。そして、自らの作業内容、時間、環境に応じて、雲や指定障害、風向風速及び降水等、自ら行う飛行に影響する気象情報を適切に入手、分析して、離陸から着陸に至るまで支障のある気象状況にならないことを確認した後に、飛行を開始しなければならない。安全な飛行を行うために確認すべき気象の情報源、参考となる気象情報には、以下が挙げられる。実況天気図、予報天気図、悪天解析図、インターネットを活用した気象情報の入手も有効である。天気図の見方等圧線の間隔が狭いほど風は強まる。天気図には、各地で観測した天気、気圧、気温、風向、風力や高気圧、低気圧、前線の位置及び等圧線などが描かれている。実況天気図、予想天気図から気圧配置、前線の位置、移動速度などを確認する。等圧線の間隔から風の強弱を知ることができ、等圧線の間隔が狭いほど風は強まる。快晴、晴気、曇り、雨、雪、霧などを表す記号である。天気記号についた矢の向きが風向を表す。風が吹いてくる方向に矢が突き出しており、観測では16または36方位を用いているが、予報では8方位で表す。矢羽の数が風力、気象庁風力階級表による風力の尺度を表す。風力0、12までの13段階で表す。天気記号の左上の数字で、摂氏の度数を表す。大気の圧力を言い、単位はヘクトパスカルで標準大気圧、1気圧は1013ヘクトパスカルである。気圧の等しい点を結んだ線を言う。高気圧の中心部では下降気流が発生し、一般的には天気が良い低気圧の中心部では上昇気流が発生し、一般的には天気は悪い周囲よりも相対的に気圧が高いところを高圧部と言い、その中で閉じた等圧線で囲まれたところを高気圧という。北半球では時計回りに等圧線と約30度の角度で中心から外へ向かって風を吹き出している。高気圧の中心部では下降気流が発生し、一般的に天気は良い周囲よりも相対的に気圧が低いところを低圧部と言い、
その中で閉じた等圧線で囲まれたところを低気圧という。北半球では半時計回りに低気圧の中心に向かって周囲から風が吹き込む。中心部では上昇気流が起こり、雲が発生し、一般的に天気は悪い。冬の悪い天気の代表は雪と風である。シベリア高気圧が優勢になり冬の季節風の吹き出しが始まると、まず気象衛星の雲写真に沿海州から日本海へ流れる帯状の雲が現れる。冬型の天気の典型は西高東低と言われるもので、天気図では西側に高気圧、東側に低気圧という気圧配置で、日本海側に雪をもたらす。日本の天気を支配するのは冬のシベリア高気圧と夏の太平洋高気圧であり、春と秋は両高気圧の勢力が入れ替わる時である。この時日本付近に両気団の境界ができ、前線が停滞し、広い範囲に悪い天気をもたらし、1週間くらい雨が降り続き、低い雲高や指定障害をもたらす。温度や湿度の異なる気団、空気の塊が出会った場合、2つの気団はすぐには混ざらないで境界ができる。境界が地表と接するところを前線という、発達した積乱雲により、突風や雷を伴い短時間で断続的に強い雨が降る。前線が接近してくると南から南東よりの風が通過後は風向きが急変し、西から北西よりの風に変わり、気温が下がる。層状の厚い雲がだんだんと広がり近づくと気温、湿度は次第に高くなり、時には雷雨を伴う時もあるが、弱い雨が絶え間なく降る。通過後は北東の風が南寄りに変わる。寒冷前線が温暖前線に追いついた前線で、閉塞が進むと次第に低気圧の勢力が弱くなる。気団同士の勢力が変わらないため、ほぼ同じ位置に止まっている前線で、長雨をもたらす梅雨前線や秋雨前線がこれに当たる。梅雨前線とは、四季の変わり目に出現する長雨、菜種梅雨、梅雨、秋林など、そのうち、特に顕著な長雨、大雨をもたらす停滞前線のことである。安全なのために知っておくべき気象現象、雲と降水について、雲には10種雲型と呼ばれる10種類の雲の形がある。上層雲として巻雲、巻層雲、巻積雲が、中層雲として高層雲、断層雲、高積雲が、低層雲と下層から発達する雲として積雲、積乱雲、層積雲、層雲がある。このうち層雲系の雲では連続的な降水が、積雲系であれば断続的で周雨性の降水を伴う傾向がある。風とは、空気の水平方向の流れを言い、風向と風速で表す。空気は、気圧の高い方から低い方に向かうが、この流れが風である。等圧線の間隔が狭いほど風は強く吹く。風向は、風が吹いてくる方向で、例えば、北の風とは北から南に向かって吹く風を言う。風向は360度を16等分し、北から時計回りに北北北東北東東北東東のように表す。風速は空気の動く速さで、メートル毎秒、ms で表す。風は必ずしも一定の強さで吹いているわけではなく、単に風速といえば、観測時の全10分間における平均風速のことを言う。また、平均風速の最大値を最大風速、瞬間風速の最大値を最大瞬間風速という。風は地面の摩擦を受けるため、一般的に上空では強く地表に近づくにつれて弱くなる。変化の度合いは地表の速度、樹木や建物などによる凸凹の程度や風速の大きさによって異なる。一般に地表の速度が大きいほど、高さによる風速の変化は大きくなる。低気圧が接近すると、寒冷前線付近の上昇気流によって発達した積乱雲により、強い雨や雷とともに突風が発生することがある。日本付近では、天気は西から東に変わるため、西から寒冷前線を伴う低気圧が接近するときは、突風が発生する時間帯を予測することができる。大陸風日中は暖まりやすい陸上に向かって風が吹く、夜間は冷めにくい海上に向かって風が吹く。気温差があると、気圧差が生じて風が吹く。大陸風は海と陸との気温差によって生じる局地的な風で、日本では日差しの強い夏の沿岸部で顕著に見られる。地表付近において、日中は暖まりやすい陸上に向かって風が吹き、夜間は冷めにくい海上に向かって風が吹く。風が入れ替わるときには、ほぼ無風状態になり、朝凪、夕凪と呼ばれる山岳地帯に現れる風の一種。昼間は日射で温められた空気が谷を這い上がる谷風が吹き、夜間は冷えた空気が山から降りる山風が吹く。風力は気象庁風力階級表、ビューフォート風力階級値により、風力0から風力12までの13階級で表す。高層ビルや容積の大きい建物などが数多く近接している場所及び周辺に発生する風で、強さや建物周辺に流れる風の特徴により分類される。剥離流、吹き下ろし、逆流、谷間風、街路風などがある。ビル風は周辺の風より風速が速く継続して吹いていて、その建物群の配置や構成によって吹く風の種類が異なる。ダウンバーストについて、ダウンバーストとは積乱雲や積雲内発生する強烈な下降流が地表にぶつかり、水平方向にドーナツ状に渦を巻きながら四方に広がっていく状態。ダウンバーストとは、積乱雲や積雲内に発生する強烈な下降流が地表にぶつかり、水平方向にドーナツ状に渦を巻きながら四方に広がっていく状態を言う。その大きさは数百 m から 10km にも及ぶ。その中でマイクロバーストと呼ばれるものは、直径が 4km 程度以下の下降流で、範囲は小さいが下降流はダウンバーストより強烈なものがある。発生時間は数分から10分程度のものが多く、通常の観測網では探知されない局地的なものである。気象に関する注意事項。気温の低い場合は、バッテリーの持続時間が普段より短くなる。地表面が温められると、上昇気流が発生する。無人航空機は、運用可能な動作環境が具体的に明示されている。
運用可能な範囲内であっても、低温時や高温時には大きな影響を受けることが予想される。特に気温の低い場合はバッテリーの持続時間、飛行可能時間が普段より短くなる可能性があるため注意が必要である。地表面が温められると上昇気流が発生するため、広い面積の太陽光パネルやアスファルトコンクリートの地面が多い市街地は注意が必要である。また、広い運動場のような場所では、強い日射により上昇気流が起こりつむじ風が発生する可能性がある。6.2.3 安全のための気象状況の確認及び飛行の実施の判断。1へ気象状況の把握と飛行の実施の判断。安全のため気象条件を考慮した判断をする場合、降雨時、降雪時、霧の発生時や雷鳴が聞こえるときは飛行の延期や中止が望ましい。6.3 機体の種類に応じた運航リスクの評価及び最適な運航の計画の立案。飛行機の運航の特徴。飛行中の最小旋回半径が大きくなる離陸、着陸ともに向かい風を受ける方向から行う。滑走により離着陸する飛行機は、回転翼航空機よりも広い離着陸エリアが必要である。また回転翼航空機と比べて、飛行中の最小旋回半径が大きくなることが特徴である。飛行機の運航は、離陸、着陸ともに、向かい風を受ける方向から行う。欧風の場合でもできるだけ向かい風方向で行うが、操縦の難易度は高くなる。追い風の離着陸は失速の恐れがあるので行わない。回転翼航空機と違いホバリング、空中停止はできない。上空待機を行う場合はサークルを描くように旋回飛行を行う。着陸は失速しない程度に速度を下げて行うため、高度なエレベーター操作が必要となる。使用機体と飛行計画を元にしたリスク軽減策の検討要素の例1等。飛行機の飛行計画においては気象、経路、緊急着陸地点の確保が重要である。離着陸においては向かい風で行うため、風向の予測と風向に適した滑走路の確保が必要となる。また地上風速だけでなく上空の風速の確認、アプリとも重要である。地上経路設定においては過度な上昇角度、過度に旋回半径が小さくならないようにする。緊急着陸は滑空により行うので広範囲のエリアが必要となる。リスク低減の対策として以上の点が挙げられるが、飛行計画が正しく設定されているか、複数人で確認を行う運航者の体制も重要である。リスク軽減策を踏まえた運航の計画の立案の例1等。離着陸地点は操縦者及び補助者と 20m 以上離れることを推奨する。取扱説明書等に推奨距離が記載されている場合は、その指示に従う。離着陸地点は滑走範囲も考慮して周囲の物件から 30m 以上離すことができる。場所を選定する。距離が確保できない場合は、補助者を配置するなどの安全対策を講じる。離陸後は失速しない適度な速度と角度を保って上昇する。着陸は失速しない程度の低速度で滑走路に確実に進入させ、安全に設置させる。上昇させる場合は、取扱説明書等で指定された上昇角度以内で飛行させる。旋回させる場合は、取扱説明書等で指定された旋回半径以内で飛行させる。降下させる場合は、取扱説明書等で指定された速度以内で飛行させる。飛行中断に備え、飛行経路上ネタはその近傍に緊急着陸地点を事前に選定する。第三者の立ち入りを制限できる場所の選定または補助者の配置を検討する。1位回転翼航空機、ヘリコプターの運航の特徴。機体高度がメインローター半径以下になると地面降下の影響が顕著となる効果を伴う低速前進時にはボルテックスリング状態となり、急激に高度が低下し回復できない危険性がある。回転翼航空機、ヘリコプターは構造上プロペラガードがない機体が一般的であるため、安全のためにプロペラガード付きの回転翼航空機、マルチローターよりも広い離着陸エリアが必要である。離着陸において、機体と操縦者及び補助者の必要隔離距離を取り扱い、説明書等で確認するとともに十分確保すること。機体高度がおよそメインローター半径以下になると、地面降下の影響が顕著になりやすいため、推力変化及びホバリング時の安定挙動に注意が必要である。前進させながら上昇させた方が必要パワーを削減できるため、垂直上昇は避けることが望ましい。山間部または斜面に沿って飛行させる場合、吹き下ろし風が強いと上昇できない場合があり、注意が必要である。垂直降下または降下を伴う低速前進時は、ボルテックスリング状態となり、急激に高度が低下し回復できない危険性がある。前進させながら降下することは、ボルテックスリング状態の予防に有効である。オートローテーション機能を装備している機体は、動力が停止しても軟着陸が可能である。ただし、オートローテーションに入るためには必要な操作、飛行高度範囲及び速度範囲がある。回転翼航空機、ヘリコプターの使用機体と飛行計画を元にしたリスク軽減策の検討要素の例1等。離着陸地点において、機体と操縦者、補助者及び周囲の物件との必要な安全距離を確保する。地面降下範囲内の飛行時間を短くする。余裕を持った上昇率を設定する。ボルテックスリング状態を予防できる降下方法を選定する。緊急着陸地点の安全確保方法を飛行前に検討する。オートローテーション機能を理解し、飛行訓練を実施する。オートローテーション機能付きの場合、リスク軽減策を踏まえた運航の計画の立案の例1等。離着陸地点は操縦者及び補助者と 20m 以上離れることを推奨する。取扱説明書等に推奨距離が記載されている場合は、その指示に従う。離着陸地点は周囲の物件から 30m 以上離すことができる場所を選定する。距離が確保できない場合は、補助者を配置するなどの安全対策を講じる。離陸後は速やかに地面降下外まで上昇する。機体状況の確認は地面降下外とする。上昇させる場合は、取扱説明書等で指定された上昇率以内で飛行させる。前進させながら上昇させる飛行経路を検討する。降下させる場合、ボルテックスリング状態に入ることを予防するため、取扱説明書等で指定された降下率範囲及び降下方法で飛行させること。飛行中断に備え、飛行経路上ネタはその近傍に緊急着陸地点を事前に選定する。プロペラガード等の安全装備がない機体の場合、
第三者の立ち入りを制限できる場所の選定または補助者の配置を検討する。オートローテーション機能を装備した機体を運航する場合、機能が発揮できる条件を運航の計画に考慮する。回転翼航空機、マルチローターの運航の特徴フライトコントロールシステムの効用。回転翼航空機、マルチローターは複数のローターを機体周辺に備え、ローターを回転させることにより揚力を得て垂直上昇し、フライトコントロールシステムにより安定した飛行を行うことができる。回転翼航空機、マルチローターの使用機体と飛行計画を元にしたリスク軽減策の検討要素の例1等。離着陸地点において、機体と操縦者、補助者及び周囲の物件との必要な安全距離を確保する。地面降下範囲内の飛行時間を短くする。飛行時のリスク軽減策。飛行経路において人や物件との必要な安全距離を確保する。緊急着陸地点の安全確保方法を飛行前に検討する。自動帰還時の高度を障害物等が回避できる安全な高さに設定する。リスク軽減策を踏まえた運航の計画の立案の例1等。離陸地点は操縦者及び補助者との距離を 3m 以上保つか。機体の取扱説明書に推奨距離が記載されている場合は、その指示に従う。離陸地点は周囲の物件から 30m 以上離すことができる場所を選定する。距離が確保できない場合は、補助者を配置するなどの安全対策を講じる。飛行経路での最高飛行高度の設定を行う。飛行中断に備え、飛行経路上ネタはその近傍に緊急着陸地点を事前に選定する。プロペラガード等の安全装備がない機体の場合、第三者の立ち入りを制限できる場所の選定または補助者の配置を検討する。操縦者も必要に応じて保護具を使用する。6.3.4 大型機、最大離陸重量 25kg 以上。大型機、最大離陸重量 25kg 以上の運航の特徴機体の完成力が大きいことから増速、減速、上昇、降下に要する時間と距離が長くなる緊急着陸地点の選定も小型機よりも広い範囲が要求される。大型機、最大離陸重量 25kg 以上は、事故発生時の影響が大きいことから、操縦者の運航への習熟度及び安全運航意識が十分に高いことが要求される。大型機は機体の完成力が大きいことから、増速、減速、上昇、降下などに要する時間と距離が長くなるため、障害物回避には特に注意が必要である。緊急着陸地点の選定も小型機よりは広い範囲が要求される。一般に小型の機体よりも騒音が大きくなるため、飛行経路周囲への配慮が必要である。大型機、最大離陸重量 25kg 以上の使用機体と飛行計画を元にしたリスク軽減策の検討要素の例1等。飛行速度に応じた障害物回避に必要な時間や距離を事前に把握する。安全な緊急着陸地点を選定する。離着陸地点及び飛行経路周辺の騒音問題対応を検討する。リスク軽減策を踏まえた運航の計画の立案の例1等。リスク軽減策を踏まえ、次の内容を織り込み、運航の計画を立案すること。障害物回避など機体の進行方向を変える場合は、時間的、距離的な余裕を十分に考慮した飛行経路及び飛行速度を設定する。緊急着陸地点は、第三者の侵入が少ない場所、河川敷、農地などを選定する。離着陸地点を含む飛行経路、近隣エリアへの事前説明、調整を計画する。6.4 飛行の方法に応じた運航リスクの評価及び最適な運航の計画の立案。夜間飛行の運航について原則として目視外飛行は実施しない機体の向きを視認できる。灯火が装備された機体を使用。離着陸地点を含め障害物等には安全確保のため、地上証明が必要。夜間飛行は、機体の姿勢及び方向の視認、周囲の安全確認が日中と比較し困難となる。夜間飛行においては、原則として目視外飛行は実施せず、機体の向きを視認できる灯火が装備された機体を使用する。操縦者は事前に第三者の立ち入りのない安全な場所で、訓練を実施すること。離着陸地点を含め、回避すべき障害物などには、安全確保のため証明が必要である。夜間飛行のリスク軽減を図るための対策と提案について、一等、操縦者は、夜間飛行の訓練を終了したものに限定する。夜間における機体投下の視認可能範囲など、飛行範囲を明確にする。操縦者と補助者の連絡方法の有効性を確認する。飛行経路下を飛行管理区域に設定する。第三者が出現する可能性が高い地点の特定と対応方法を検討する。離着陸を予定している場所、回避すべき障害物、緊急着陸予定地点を視認可能とする。夜間飛行におけるリスク軽減策を踏まえた運航の計画の立案の例1等。リスク軽減策を踏まえ、次の内容を織り込み、運航の計画を立案すること。夜間飛行においては、目視外飛行は実施せず、機体の向きを視認できる灯火灯が装備できる機体を使用し、機体の灯火が容易に認識できる範囲の飛行に限定する。飛行高度と同じ半径内に第三者が存在しない状況でのみ飛行を実施する。離着陸を予定している場所、回避すべき障害物、緊急着陸予定地点を照明の設置等により明確にするとともに、機体が視認できるようにする。飛行経路全体を見渡せる位置に、無人航空機の飛行状況及び周囲の気象状況の変化等を常に監視できる。補助者を配置し、補助者は操縦者が安全に飛行させることができるよう必要な助言を行う。第三者が出現する可能性が高い地点には、補助者を配置する。操縦者と補助者は常時連絡が取れる機器を使用する。補助者についても、機体特性を十分理解させておく。目視外飛行の運航について補助者を配置する場合としない場合のそれぞれの項目を確認。補助者を配置する場合、目視外飛行の運航は、
機体の状況や障害物等の周囲の状況を直接肉眼で確認することができない飛行経路全体を把握し、安全が確認できる双眼鏡等を有する補助者の配置を推奨する。目視外飛行においては、次に掲げる機能を装備した無人航空機を使用すること、自動操縦システムを装備し、機体に設置したカメラ等により機体の外の様子が監視できる。地上において、無人航空機の位置及び異常の有無を把握できる。不具合発生時に不時着した場合を含む。不具合発生時にフェールセーフ機能が正常に作動する。当該機能の例は、以下の通り、電波断絶の場合に、離陸地点まで自動的に戻る機能または電波が復帰するまでの間、空中で位置を継続的に維持する機能。GNSS の電波に異常が見られる場合に、その機能が復帰するまでの間、空中で位置を継続的に維持する機能。安全な自動着陸を可能とする機能または GNSS 等以外により位置情報を取得できる機能。電池の電圧、容量または温度等に異常が発生した場合に発煙及び発火を防止する機能並びに離陸地点まで自動的に戻る機能または安全な自動着陸を可能とする機能。補助者を配置しない場合は、無人航空機に求められる要件が追加されることに注意が必要である。追加される要件を次に掲げる。航空機からの視認をできる限り容易にするため、灯火を装備する。または飛行時に機体を認識しやすい塗色を行う。地上において、機体や地上に設置されたカメラ等により飛行経路全体の航空機の状況が常に確認できる。第三者に危害を加えないことを、製造事業者等が証明した機能を有する。ただし立ち入り管理区画、第三者の立ち入りを制限する区画を設定し、第三者が立ち入らないための対策を行う場合、または機体や地上に設置されたカメラ等により進行方向直下及びその周辺への第三者の立ち入りの有無を常に監視できる場合は地上において、機体の進路、姿勢、高度、速度及び周辺の気象状況等を把握できる。地上において、計画上の飛行経路と飛行中の機体の位置の差を把握できる。想定される運用に基づき、十分な飛行実績を有する機体を使用すること。この実績は、機体の初期故障期間を超えていること。目視外飛行のリスク軽減を図るための対策と提案について、一等、補助者を配置する場合、操縦者は、目視外飛行の訓練を終了したものに限定する。事前確認などにより、適切な飛行経路を選定する。適切な補助者の配置を検討する。飛行前に、飛行経路下に第三者が存在しないことを確認する。操縦者と補助者の連絡方法の有効性を確認する。補助者を配置しない場合は、次の内容を追加する。操縦者は、補助者なし目視外飛行の教育訓練を終了したものに限定する。飛行経路は第三者の存在する可能性の低い場所を選定する。有人機の運航を妨げない飛行範囲を設定する。緊急時の対応と、緊急着陸地点をあらかじめ設定する。立ち入り管理区画を設定した場合、第三者が立ち入らないための方策及び周知方法を設定する。目視外飛行におけるリスク軽減策を踏まえた運航の計画の立案の例一等。リスク軽減策を踏まえ、次の内容を織り込み、運航の計画を立案すること。補助者を配置する場合、飛行経路及び周辺の障害物件等を事前に確認し、適切な経路を特定し選定すること。飛行経路全体が見渡せる位置に飛行状況及び周囲の気象状況の変化等を常に監視できる双眼鏡等を有する補助者を配置し、操縦者へ必要な助言を行うこと。操縦者と補助者が常時連絡を取れること。補助者が安全に着陸できる場所を確認し、操縦者へ適切な助言を行うことができること。補助者にも機体の特性を理解させておくこと。補助者を配置しない場合は、次の内容を追加する。飛行経路には、第三者が存在する可能性が低い場所を設定する。第三者が存在する可能性が低い場所は、山、海水域、河川、湖沼、森林、農用地、ゴルフ場またはこれらに類するものとする。空港等における侵入表面等の上空の空域、航空機の離陸及び着陸の安全を確保するために必要なものとして、国土交通大臣が告示で定める空域または、地表はかしくは水面から 150m 以上の高さの空域の飛行は行わない。一時的に地表から 150m を超える飛行を行う場合は、山間部の谷間など、航空機との衝突の恐れができる限り低い空域を選定する。すべての飛行経路において飛行中に不測の事態、機体の異常、飛行経路周辺への第三者の立ち入り、航空機の接近、運用限界を超える気象等が発生した場合に、付近の適切な場所に安全に着陸させる等の緊急時の対策手順を定めるとともに、第三者及び物件に危害を与えずに着陸ができる場所をあらかじめ選定すること。飛行前に飛行させようとする経路及びその周辺について、不測の事態が発生した際に適切に安全上の措置を講じることができる状態であることを現場確認する。飛行範囲の外周から落下距離の範囲内を立ち入り管理区画とし、飛行経路には第三者が存在する可能性が低い場所の設定基準を準用する。立ち入り管理区画を設定した場合は、当該立ち入り管理区画に立て看板等を設置するとともに、インターネットやポスター等により、問い合わせ先を明示した上で上空を無人航空機が飛行することを第三者に対して周知する。立ち入り管理区画に道路、鉄道、家屋など、第三者が存在する可能性を排除できない場所が含まれる場合には、追加の第三者の立ち入りを制限する方法を講じる。